まずアルゼンチンが1人目の選手交代を行ってきました。17番のゴンサルス・マルティネスが入ります。日本は今のところまだ選手交代を行っていません。日本代表もですね、後半7分ぐらいから体を動かし始めて、ダッシュなども混ぜてですね、また選手も少しずつ呼ばれてきてます。あ、そうですか、まもなく日本の選手の交代が